らしいとか人間っぽい振る舞いをするというロボットって、例えばどう人間が喋ったことに対して応答するかとか、あるいはどう振る舞うか、その動きですね。でそれから見た目、外見が、どのように人間っぽくなっているかっていうような、いろんな視点で研究はされているんですけれども、今回はですね、その外見をいかにその人間に近づけるかというようなところで一つの成果が出ているというふうに、今後の挑戦としてはですね、まだシンプルな皮膚しかできてないので、その中に神経系とか血管系とかいろんな感覚器を設けていく、もうよりその皮膚のファンクションとして向上させていきたいというのが1点ございます。で、それが完成した後は、例えばですね、その皮膚自体は移植への応用が効いたり、あるいは化粧品とか医薬品を開発するための皮膚モデルとして利用できたり、動物を犠牲としない革製品への応用ができたり、義手とか義足を覆うような被覆材として用いることができるんじゃないかなというふうに思っています。